後の街頭演説では、7日に銀座で5000人集まったって報道も出ましたね。産経新聞は次のように報じてます。業界団体が認める範囲内でしか政策が進められない自民を変えていくと訴え、小泉氏は、党内で反対論もある選択的夫婦別姓制度を導入するための法案提出などに、改めて意欲を示し、姓を選ぶ選択肢を用意することが、本当に社会にとって良くないことなのか、と問いかけた。年収の壁の撤廃や残業時間規制の緩和を含め、1年間で実現するとも主張した。小泉氏は、演説後、聴衆に歩み寄って握手を交わした。主催者によると、約5000人の聴衆が集まった。毎日新聞の記事では、若いカップルが、ポエムグッズを手に街頭演説に来てる画像が載ってたけど、ポエムが言ってることを分かって応援してるんかね。ちょっと、この若い人たち、相当頭が悪いんとちゃうかと思ったわ。夫婦別姓とか、解雇規制見直しなんてのを入れられたら、もうごちゃごちゃになるってことを分かってるんかね。この若いカップル、ただなんとなくの流れとか、ポエムが良い人に見えるから応援ってことやないの？自分たちの首を絞めることになるってことも分かってへんように思える。自民党を変えていくなんて、父親の自民党をぶっ潰すとか言ってたのと似てるわね。小泉親父によって派遣を導入されて、今現在は非正規雇用が増えている現状。郵政民営化は結局日本人の預金をアメリカに流すためだけに行われたようなもの。日本衰退の始まりって感じやね。自民党をぶっ潰すという言葉に日本人は踊らされたんやよね。ここに出てる若い人は小泉政権で行われたことを知らないってこともあると思うけど、また小泉息子に騙されて日本が奈落の底に落ちることに賛成するんかね。こういう無知ばっかりやから日本はダメになるんやね。昔も今も無知は変わらん感じ。さすがにネットのコメントは小泉の危険性をしっかり指摘してる。ニュースで演説の一部を見たけど、父親と同じ手法ですね。演技力は大したもので、作られた原稿をさも自分の言葉のように発信してますが、騙されませんよ。こういう一方的に喋る場合はボロが出ませんが、相手がいるフリートークになると全く中身のないことしか話せないということは過去に実証済みですからね。まあ20年前は国民が父親の純一郎に見事に騙された人が多かったですが、さすがに親子2代に騙されることはないと信じたい。騙されてはいけませんよ。残業時間の規制緩和、これ何がやりたいのか分かりますか？トラック業界の2024問題を是正したいんですよ。現状運転手は2024の規制で運転時間が制限され、東京大阪間でも厳しい状況ですが、規制緩和すれば元通りトラック運転手の命を削って荷物運ばせられますから。業界団体とは運送業のことで、運送屋は2024を盾にして現在進行形で運賃改定とともに時間の短縮を荷主にお願いして回ってます。困ったのは荷主で、荷さばきや運賃改定でコスト上がっているので、進次郎に泣きついたわけです。手始めに高速90まで規制緩和です。運転手なんてどうでもいい、運送業なんてどうでもいい。親父がぶっ壊した運送業をなんとか鞭打って今まで通りこき使えるようにしたいんです。このままでは若い運転手は皆無になり、今やっとこやっている国の血液と言われる運送業を壊滅させたいようです。未来が見えないボンボンに本当に日本任せて大丈夫ですか？環境大臣として CO2 削減について腰砕けになり、政治資金規正法の改正でもだんまりを決め込んでザル法に賛成した男が、長年の課題に決着をつけられるはずがない。父親は郵政の民営化を行ったが、自民党応援団の特定郵便局には手をつけられないために
郵便事業は大赤字で、10月からは郵便物は大幅に値上げされる。親子2代よく似たものだ。議員の威勢の良い言葉に騙されてはいけない。真の政治は大言壮語ではなく、地道な行動の積み重ねだ。親父はアメリカの年次要望書や多額の企業献金をもらうため、経団連や財界の言う通りに派遣法改正、大天法の規制緩和等で、先進国の中で日本の国力を決定的に弱体化させた。その息子は正社員解雇規制緩和などといって、少子化をさらに加速させて、日本に引導を渡すつもりです。今でも、病気等を理由とした不当解雇で、自ら命を絶つ人も大勢いるというのに。自分は大丈夫だと思っていても、将来的に大事なお子様やお孫様等が、定期的に入院治療が必要となる病気等になってしまうこともありえないことではありません。会社から、病気で休みが多いなどと言って突然解雇されることもありえるわけです。何代も続く世襲議員に、一般庶民、労働者の気持ちなどわかるはずもないのです。だから、社会人経験すらない子供の頃から、本当の世間と一切の苦労を知らない世襲議員は一掃しなければならなかったと、本当にそう思いました。多くが、ポエムに批判的な書き込みが多い。それは安心はできるけど、実際には5000人も街頭演説に集まったとはね。全員が応援してるとは思わんけど、やはり応援団ってのは多いと思うわ。8日には、横浜の桜木町でも演説して、その時には菅元総理も応援演説に駆けつけて、何としても今回の総裁選、小泉氏に日本の舵取りを任せたい。そんな思いで皆さんと一緒になって応援をさせていただいている。皆さんの大きな力を、熱意を小泉氏に与えていただきたいと訴えたらしい。この時の人数はわからんけど、神奈川の人たちって、ちゃんと言ってることとかを分かって応援してるんかね。ただ地元だからとか、イメージがいいとか、そういうことで応援するのはやめてもらいたいね。菅元総理が応援してるってところも、背後に利権がある感じやね。とにかく、当選したら1年以内に言ってることを実行するなんて言ってるけど、本当に危険やわ。父親同様、日本をむちゃくちゃにしそうやね。言ってることをしっかり吟味するようにしてもらいたい。ご視聴ありがとうございました。コメントお待ちしております。次回の動画で会いましょう。チャンネル登録お願いします。